お台場 TV をご覧の皆さん、こんばんは、久保結衣です。今週毎週金曜日この時間はお台場レインボーステーションの時間です。イエイ。はい、さて今週のメンバーは、はい、第17期シーサイドイメージガールの佐藤梨沙です。同じく矢蓋咲です。はい、今週も新しいメンバー1人やってきました。ということで新メンバーの咲ちゃん、本日のラインナップをお願いします。はい、午後8時5分頃から臨海地区で開催されるイベントを紹介するレインボーエクスプレス、シーサイドマルシェ、そしてシーサイドお台バトルと続きます。午後8時20分頃からウィークリーパーソナリティのコーナーです。今週ウィークリーパーソナリティは恋をしようよジェニーズがお送りします。最後はエンターテインメント情報。今週は明日10日からの公開の映画恋するシェフの最強レシピと北の桜森の2作品をご紹介します。はい、今週も内容盛りだくさんでお送りするお台場レインボーステーション、最後までお付き合いください。それではここで本番に向けての意気込みを梨沙ちゃんからお願いします。はい、最後まで全力で頑張ります。はい、咲ちゃん、初めてのラジオで少し緊張してますが頑張ります。よろしくお願いします。はい、お台場レインボーステーションスタートです。お台場レインボーステーションスタートしました。こんばんは、久保結衣です。第17期シーサイドイメージガールの佐藤梨沙です。同じく矢蓋咲です。はい、今週も17期シーサイドイメージガールが2人登場ということで、咲ちゃんにまず自己紹介をお願いします。はい、17期シーサイドイメージガールの矢蓋咲と申します。私はシーサイドイメージガールが PR している臨海地域に住んでいる身でもあるので、ローカルな情報もお伝えできたらなと思っています。よろしくお願いします。はい、はい、お願いします。ね、臨海地域に住んでるイメージガール初めて、うん、あ、本当ですか。だからあの打ち合わせの時にですもうあの結構細かいとこまで話しててすごいよく知ってるなって思ってたので、咲ちゃんにしか教えられないエピソードとかね、言っていただければいいなと思います。頑張りますということで、まずは番組インフォメーションを元気よく梨沙ちゃんお願いします。はい、お台場レインボーステーションは東京半蔵門にあります東京 FM ミュージックバードスタジオから生放送でお送りしています。各コーナー、パーソナリティへのメッセージ、曲のリクエストなどはメールアドレス ors@odaibatv.jp ors@odaibatv.jp までお寄せください。ファックスの場合は東京 03-6457-1462 東京 03-6457-1462 へお送りください。そしてスタジオの様子をユーストリームでライブストリーミング配信しています。こちらは音楽が流れませんので、ぜひラジオと一緒にお楽しみください。またこの番組はインターネットサイマル放送でもお聞きいただけます。詳しくはお近くのコミュニティ FM 局のホームページをご覧ください。はい、梨沙ちゃんありがとうございます。ではここで一曲お届けします。今週は別れのテーマで選曲しました。咲ちゃん、曲紹介お願いします。はい、ゆずで友旅立ちの時。はい、ということでじゃあ咲ちゃんについていろいろ聞いていこうかな、はい、と思います。お台場の海の近くに住んでるのかな。うん、そう、あのお台場、そう、海の近く、海の近く、いいな、あれ、梨沙ちゃんはどこだっけ。東京です。東京の端っこなんで、うん、そうなんです。
海はない方？全然ないよね。なんか下町なんで。あ、そっかそっか。そうなんですよ。そっか、海、お台場だと海ありますもんね。シーサイド。そうですね。そうだ。確かにその通りだ。そう、私も結構海とは遠く離れたところに住んでるので、お台場は行くときは行くんですけど、そんなしょっちゅう行けるようなとこじゃないから、1年間イメージガールやってきて、うん、それなりにご飯屋さんとかは行ってきたつもりだけど、やっぱり地元民には勝てないなと思って。さっきめっちゃ情報強かったですよね。え、わかんないって感じだったよね。でも最近引っ越したばかりなんですよ、2年3年前ぐらい。そうなんだ。だからまだちょっと地元民っていうのはちょっとなんですけど。そうなんです、一番お台場の魅力なんだと思う、住んでみて。一番の魅力はやっぱり景色だと思います。あ、やっぱり東京タワーだとか、なんかいろいろ東京にも素敵なこう夜景スポットあるけれども、お台場だと少し一歩引いて海側から東京が見られるから、景色が一番魅力じゃないかななんて。いいね、夜景とか綺麗し、ねえ、海とさ、イルミネーションってもう最高の景色だよ ね、 ね、いいな、デートしたい。でも人がたくさんいそう。そうでもない？ね、平日は最近あんまり人がいないかもしれない。そうなんだ。でも土日とか夜頃になってくると結構人が増える。花火とか上がるともう溢れるよね、人がね。12月はね、なんか毎週土曜日にやってる。あ、そうだ、やってたもんね。その頃はちょっと混むかもしれない。あ、そっかそっか。いいな、地元がね、栄えてたら楽しいよ ね、 いいね。楽しい、絶対。りさちゃんの地元は栄えてる方？栄え、なんか、本当に商店街が多いみたいな感じなんですよ。下町ってそうだよね。そうなんですよ、多くて。さ、いいけどお台場には負けますよね。確かに、なんか東京で行ったらお台場とか、恵比寿とか、トップに入ってくるよね。シャレオツな、シャレオツな場所だよね。私もあれ言ったかな、歩いて10分歩かないとコンビニにたどり着けないっていう。いや、10分って全然ね、普通かな。うん、3分で着きますよ。なんか結構コンビニ多いから10分って言うと驚かれるな。そうそうそう、だから、ね、逆にお台場にはコンビニがないみたいな。少ないかもしれない。近日臨海地区で行われるイベントを紹介します。まずは3月10日パナソニックセンター東京で手作りネックライト教室が開催です。次に3月11日虹の下水道館で防災ワークショップペットボトルランタン作りが開催されます。最後に3月14日お台場海浜公園の夢の広場で東京楽市が開催です。気になるイベントがありましたらぜひ足を運んでみてくださいね。さて、続いてはこのコーナー。始まりました、シーサイドマルシェ。このコーナーはシーサイドイメージガールが今流行っているものやハマっているアイテムなどをリスナーの皆さんにご紹介するコーナーです。今回もイメージガールにおすすめ商品を持ってきてもらっています。ということで今回のテーマは春です。最近ね、寒い日、今日も寒いし、あったかい日も何日か前にあったんですけど、いよいよ春の訪れということで、春を感じるもの、新作とか、あとおすすめしたいなっていうものを今回は紹介してもらいたいと思います。はい、ではりさちゃんからお願いします。はい、じゃあ私はちょっとカサカサででん、はい、はい、ダイレイ株式会社から発売のローションティッシュ、プレミアムふんわかです。なんかやっぱ春といえば花粉症、そうだね、ですね。やっぱりなんか本当に悩んでる方もいらっしゃると思いますが、このふんわかがあればなんと可愛いゆえにお花も優しい。皆様いかがでしょうか。このティッシュ、あのピンクとオレンジかわいい、あのパッケージのもので、リボンも
ね、ついてたりして、うん、ティッシュのケースに顔が書いてあってリボンがついてあるのでちょっと春っぽい感じ、ガーリーな感じでね。あと鼻とかもね、なんかずっと噛んでると痛くなったりもするから、ね、優しいですよね、こういうティッシュだと、うん、しかもね、もう何回も噛むと本当トナカイみたいに赤くなっちゃうから、鼻が、そうそう、ね、それも防げるって書いてあるのでね、じゃんおすすめです。おすすめ、はい、いくらくらいだったかな、これ6個入りで、うん、今日138円で買ってきました。あ、安い、やった、どこで買ったの、松本清さんです、あ、薬局で売ってます、ね、はい、うん、そっかそっか、じゃあ続いてさきちゃんお願いします。はい、私が今日持ってきたのは、はい、こちらです。でん、 TNS から発売になってるホエイプロテインの、うん、春限定の桜味フレーバーです。あ、なんでこれを持ってきたのかなこれを持ってきたのは、なんかこのプロテイン、おいしい桜味のを使って、うん、母が見違えるほどに痩せまして、そんなに、そう、なんかびっくり、いつの間にか、あ、あれ痩せてると思って、そうそう、ジムと水泳で頑張ったみたいなんですけれども、これ私も実際飲んでみたらすごい美味しかったので、ちょっとおすすめって思って持ってきました。いいな、プロテインってなんだろう、あんまり美味しいイメージないですよね、うん、あの筋肉つけるためだから我慢しようと思って、うん、私も小学生の時からプロテイン飲んでたんですけど、バニラ味が、まあ、好きだったんですけど、やっぱり子供ってすごい甘いのとか好きじゃないですか、そういう子供にとってはちょっと苦い、あ、でも筋肉つけるためだと思って頑張ってる部分はあったんですけど、桜味だったらね、試してみたいって思うしね。私も中学の時飲んでたんだけれども、うん、同じくなんかちょっと苦いなって思いつつ飲んでいたところがあって、うんうん、これは普通に飲み物としてもすごい美味しいぐらいの味なんでおすすめです、うん、そうですね。じゃあ皆さんも今回は、春をテーマにティッシュとプロテインをご紹介したので、これから始まる春に向けてぜひ買ってみてはいかがでしょうか。次回もお楽しみにしてください。続いてはこのコーナー、始まりました、シーサイドお題バトル。このコーナーは毎回違うお題でシーサイドイメージガールにお台場のプレゼンバトルをしてもらうコーナーなんですけれども、今回はさきちゃんは新しいメンバーということで自己紹介で、3度目の登場のりさちゃんには今おすすめのお台場のイベントをアピールで、アピール合戦してもらいたいと思っています。その採点は3項目を5段階評価で判定します。その1つ目、みんなに好かれる可愛らしさ、2つ目リスナーに伝える表現力、3つ目イメージガールとしてのお台場愛です。この3つを入れて30秒で自己紹介のアピールをしてください。ではじゃあリサちゃんからいこうかな、はい、準備はいいですか？ OK です、はい、レッツバトル。今回私は日本科学未来館で開催中の、はい、ムーブ生き物になれる展についてちょっとご紹介したいと思います。はい、なんか動く図鑑の世界で、うん、なんか動物とか昆虫とか学べるらしいんですけど、うん、なんかその暮らす生き物になって水の上を走ったりとかできるらしいんですよ。え、そうらしいんですよ。でここで一句ここで一句、はい、生命の驚く力を存分に今年の春は体験しよう。カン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 、以上でーす。おー、やっぱりいつも通りちょっと面白い感じで来てくれたね。可愛らしさじゃなくて面白っていう評価ないんですか、ね、いいかな。じゃあ次からちょっとリサちゃんの時だけ考えるかな。嬉しいじゃあ続いてさきちゃんお願いします、はい、こんなねハードルの高いプレゼンの後に恐縮ですが、私は今回自己紹介ということで、はい、自分の好きなもの2つに関するお台場のおすすめスポットを考えてきました、はい、まず1つ目、私京都旅行が実は大好きで一人で行ったりもするんですけれども、お台場にはですね臨海地域に3軒しかないうちの1軒の本屋さんがありまして、はい、アクアシティの熊沢書店っていうところがあるんですけど、そこはその柱一面が旅行向けの本棚になっていたりとか、旅行向けのゾーンがゾーン何かな充実しているのでおすすめです、というのと、あともう一つはチーズ、うん、チーズ、食べ物のチーズ大好きなんですけども、うん、
2軒おすすめのお店があります。まず1つ目がアクアシティのイッサっていうお店で、うん、そこはチーズフォンデュが有名で、そう、レインボーブリッジの夜景を見ながらチーズフォンデュ食べられるんですよ。そう、お腹空いてきちゃう。お腹鳴らさないでね。ポイント入っちゃうから。と、もう一つは、ダイバーシティの地下にある、うん、あ、1階だったかな、チーズスタンドっていうお店があって、うんうんうん、そこはチーズ専門店でチーズケーキだとか、うん、いろいろ美味しいものがバリエーション豊富にあるのでおすすめです。はい、カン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 。今回はみんな2人とも深いね、結構まあ、30秒ではなかったけどいろいろ情報詰まってましたね。ということで、うん、早速判定に移ります。まずりさちゃん、はい、可愛らしさ4点、表現力5点、お題は5点の14点。続いてさきちゃん、可愛らしさ5点、表現力5点、お題は5点の15点満点ということで、今回はハイレベルな戦いでした。さきちゃんの勝利です。わー、イエイ、嬉しい。やっぱね、グルメと本ってもう可愛らしさしかないよね。そうしかもね、すごい詳しかったから、うん、皆さんもこのね、さきちゃんのプレゼンを聞いて行ってみてください。ということで、この後はウィークリーパーソナリティのコーナーです。今週は恋をしようよジャニーズがお送りします。皆さんとはまた後半お会いしましょう。ここで一曲お聴きください。ユニゾンスクエアガーデンの春が来て僕ら。
はい、皆さん、こんばんは。お台場レインボーステーションお聞きの皆さん、こんばんは。恋をしようよ、ジェニーズでございまーす。いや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 。どうも。私、恋をしようジェニーズの、リードギター&ボーカルライズ野村でーす。いやー、サイドギター&ボーカル桜井浩二郎でーす。イエーイ、ドラム&ボーカル阿部さんローランでございます。どうも皆さん、こんばんは。フェイフェイ、なんでそういう空気になるんですか。まだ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 ベース&ボーカル上がって大森です。イエーイ。はい、ちょっと巻きで始まりました。今夜もこの4人で行っていきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。こちらお台場レインボーステーションから全国コミュニティ FM にお送りします。で、このやってる最中も今ね、この映像も映ってますんで、はいはい、映像と一緒に楽しめるラジオということで今夜もやっていきたいと思います。映像だけ見ちゃうと曲が流れないっていうあれなんでね。そうですね、はい、ラジオと一緒に楽しみたいと思います、はい、そして今日はさらにこの間もありましたけど、はい、この、現場で、このツイッターで、シャララジ、ハッシュタグカタカナでシャララジとつぶやいていただきますとですね、はい、ここでこれタイムリーですよね、はい、タイムリーにちょっとご紹介させていただきますね。ぜひいろいろつぶやいて、あ、そういうことにできますか。なんかね、あのありがたスタジオから独り言言ってるみたいになっちゃうから、ちゃんと聞いてますよ。そうですね、拾いますね。前回ね、全く拾ってない、拾ってない。そうですね、確かに何かあったら拾うけど、何かあったら拾う、何かあったら拾う。でも来てます、あの待ちに待ってたよって、こんばんは、はい、こんばんは、来ましたか。ありがとうございます。このように答えてますんでね、はい、あのちゃんと実在してますんで大丈夫です。実在してます。よろしくお願いします。はい、はい、では、それではですね、私たち今度大発表あるんですよ、実は、はい、そうですね、あの、もうオープニング SE でありましたけれども、小吉雄ジェニーズのシャラララララジレディオラジオレディオの、はい、これがニューシングルということで、はい、今度4月21日土曜日レコードストアデイにて発売が決定しました。おめでとうございます。そうなんですよ。そうなんです。レコードストアデイの、あのホームページウェブページ見て、あの、わかった直接教えないとわけじゃないですね。わけじゃないですね。そうそうそう、なるほど。レコードストアデイにありがとうございます。いろいろなミュージシャン、世界各地のミュージシャンがレコードの文化をもう一度盛り上げようということで、うん、はいはい、その4月21日にいろんなところで素晴らしいレコードがたくさん出てます。なるほど。それに恋をしようジェニーズも参加します。素晴らしい、はい、レコードで7インチやっときましたね、この時が。そう、明日ね、テスト版がニューヨークから届くみたいな。おニューヨークなんだ。今回のカッティングはニューヨークでカットして、こう溝切りですね。おしゃれ。明日テスト版来るっつって、テストしてください、ね、確認してくださいって言われてるんだけど、もうこれ発売日決まっちゃってて、NG だったら間に合わないんで、両方と違う曲入ってない限り OK です。はい、行きます。はい、そうです、押します。はい、もうこれで違う曲入ってたんだなってことで、もしね、頑張ったら発売延期、発売延期になったら、まあ、本当に申し訳ない。行きたいと思います。いや、大丈夫でしょうね。はい、大丈夫だと思います。はい、楽しみにしてます。楽しみにしてます。はい、それではですね、今日はいろいろあのこの後も楽しいコーナー、今日はあの先週も予告してましたけど、12弦ギター特集ということで、いろいろ楽しいトークをしたいと思いますんで、早速もう1曲目いっちゃってもいいですかね。はい、じゃあその、7インチの収録の、先月あの A 面かけてもらったんで、はいはいはい、今回 B 面、はい、愛しのロッカフラベイビーって、これもう直前まで A 面どっちにするかって悩んでたやん。そう、そうですよ。曲この言ってみますか、うん、聞きどころとしてはあれですかね、あの歌詞にね、シーサイドガールと入れてます。あ、そうです。そうだ。はい、まさに。そうなんですよ。もうちょっと。今ね、ここの僕らが出てくる前に出たお姉さんたち。シーサイドガール。そう。いただきました。いただきました。いただきました。ありがとうございました。変な感じ。変な感じ。どんな感じで、本当に怒られるから。はい。じゃあ聞いてますか。あと、イントロがテープ回した立ち上げ音とかね。ああ、そうですね。おしゃれ。そう。野村さんのガッツなるギターソロの裏で、私の水入れたコップをブクブクしてる音みたいな。ああ、はい。実はね、遊び心に。遊び心いっぱいに詰まったんですね。聞いてもらいましょう。はい。それでは行きましょう。1曲目。愛しのロッカフラベイビー。よっしゃー。ということで、ここからは、そうですね、だいぶいいですよ。だいぶいいタイムですよ。終わりが27です。あ、もうじゃあ、結構たっぷり。今、うん、ここで、途中通過、あの、はいはい、オリンピックレコード。いいタイムですよ、とか。素晴らしいです。おっと、この間ありましたね。素晴らしいですね。ピョンチャンオリンピックね、無事に。いや、やっぱりね、腕が上がってきてますよ、私ら。まだ全然、焦り気味ですね。ちょっと焦り気味。ペースはね、来てるんだ。あ、そうか、これは、そうか。ちゃんとでき出てますね、シャララジとかね。ありがたいです、皆さん、シャララジありがとうございます。
大森さんなんかこういう感じでお願いしますって、ね、勝手につぶやいてますね今本番中に大変わかりやすいからね、はい、面白いです。そういいですね。あのヘッドホンが今日はあそうですよ、これもう3つしかないんで、ユーストリームの皆さんにしか伝わらないでしょうけど、はい、これ、ね、今日このノリね、なかなか新しいその、はい、何新しいシステムですねこれね。そうですね、これいいですね、はい、そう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 、これやり方によっては2つの RR で聞けるみたいな。あ確かに確かに、これ LR でこれどっちですか、こだわりの RR ね、これは RR で、うん、これどっちこだわりのこだわりのなるほどね、どっちもギターソロ聞きたいみたいな、シンメトリーで、感じになるかもしれない、シンメトリーで、じゃギターソロ明けで、はいはい、トークいきましょう、これも、はい、あ、いいですね、はい、うんうんうん、これでもいいですね、なかなかこれ改めてこれで聞くと、うん、家で聞くよりやっぱこういうラジオとかで聞いた方がね、はいはいはい、嬉しいんですよ嬉しいんだまあ気持ち大事ですからね、居酒屋とかでかかって知ってる曲、はい、いいですね、いいですよ、なかなかいい曲なんです、いい曲ですね、僕的にはこっちの方がちょっと B 面の方が好きな感じですね、うん、あまあこれはうまい感じですよ、一周回ってやっぱシャラララの方がいいかなっていうのもあるね、あなるほど、回ると気分、うん、気分、はいはい、気分、そうかそうか裏返してもらえばそうですね、そう2曲も早く聴きたいな、もういい、あいいね、いいですね、はい、確かに、うん、からのね、からのね、結局やっぱ1曲目ですけど、うん、いいですよ、いいレコーディングができましたよ、ほんと、お、ギターソロ来ましたね、来ましたよ、頑張りました、私頑張った、ねえ、うん、いいですよ、そろそろ、あ、このギターソロ終わり、明けていきますか、はい、あ、OK、あ、時間ちょ、いい感じですよ、でも、あ、ちょうどだね、でもこれ、はい、27だから、あ、油断しないでいいですね、全然、余裕ない、余裕ない、行きましょう、行きましょう、はい、聴いていただきましたのは小吉雄ジニーズで愛しの六角蔵ベイビーでした。いやー、いい曲ですね。いい曲ですね。いいですね。あ、じゃあここで今日もメールをいただいてますので、メール紹介を安倍さんの方からお願いします。はい、ありがとうございます。はい、まずはラジオネーム313から。本日のお題12弦ですが、12弦ギターといえば私の中ではジョージ・ハリスンや加瀬さんなのですが、初めてジニーズで桜井さんが12弦。しかも、うん、それもリッケンバッカーを使用した時目の前で見れたので大感激しました。よかったです、最近では12弦といえばジェニーズと私は持っていますと。いいですね、そうですね、はい、あともう一つラジオネームまさきさんからですね、はい、ジェニーズの皆さんこんにちは、はい、こんばんはですね、はい、12弦ギターといえば恋をしようよジェニーズのライブにおいて、ミスタータンブリンマンブルースがとても印象的ですのでリクエストしますと、うん、インパクトの強い楽曲が多い今週のライブの中で10人ギターの華やかな音色と美しいコーラスを堪能できるこの曲はライブ中の、笑い休み、耳休み、癒しですということで、ありがとうございます、いい、ね、はい、ありがとうございます。今日はね、その今話にメールにも入ってましたけど、はい、12弦ギターについてちょっとトークしてみようじゃないかと、そうですね、いうことで、はい、12弦ギターって結構分かってる人もいれば、うん、まあ、もちろんあんま音楽をね、そんなギター自分で弾かない人は、うん、その12弦ギターどれかね、分かんなかったりするかと思って、それを今日は皆さんで聞きながら、はい、いろいろコメントしていきたいと思いますので、はい、ではまずメンバーの皆さん、あの装着をお願いします。はい、わかりました。ちょっと今これユーストリーム見てる人しかわかんないですけど、これ装着が特殊な方法です、ね、はい、ちなみにギターは通常6本ですからね。はい、弦がね。そうですね、弦が、はい。普通は6本のところ12弦ギターということで、はい、じゃあそれでは今夜のコーナー行きましょう。それでは12弦ギター特集です。どうぞ。はい。来ましたね。来た。あ、これはもうビートルズ。いいですね、ビートルズのこちら、はい、あ、ハードデイズナイトですね。映画のタイトルトラックですね。これがやっぱり一見ばっかの12弦さ、これみたいなね、まあイントロのジャンは実はなんかピアノとかいっぱい入ってるんでしょ、ベースとかこのギターだけじゃない、そうですね、イントロのジャンの音については結構どのコードを使ってるのかとか諸説がいろいろあるくらいですもんね、そう、これがね、あのやっぱりリッケンバッカーがアメリカのビートルズアメリカ行った時にリッケンバッカー社が12弦ギターをあのもう作品みたいなのをジョージ・ハリスにプレゼントし、おうおうおう、それ今までアコースティックとかあったけどエレキの12弦ってのはやっぱりリッケンバッカーが走る、なるほど、すごいですね、そうで、これがやっぱジョージあの日本公演でも持ってきてたりっていうのは結構ね、ジョージ・ハリスのトレードマークみたいな、あ、はい、はい、いいです、ね、でこのアハルデゼットってアルバムはやっぱ12弦ギターもらった直後だからふんだんに使ってる、なるほ ど新しいの使いたくてしょうがないみたいな、ね、ずっと入ってるんですかこれ12弦は、ずっと入ってる、ずっと入ってる、でもちょっとねバッキングらが聞こえにくいけどちょっとそう、ね、ギターソロまで行くとあのドゥルルルルルルルンってなんか、はいはいはい、ピアノと一緒に、はいはいはい、そういっぱいあるけど、じゃあ次行っちゃいますか、いっぱいあるんでね、行ってみましょう、次の曲は次は何だろうな、ああ来ましたね、来ました、こちら
ザ・バーズのミスター・タンブリン・マンですね。そうですね。さっき出てきたミスター・タンブリン・ブルースっていうのは、これは完全にあのオマージュね。はい。もともとこちらあのバーズの曲ですけど、ボブ・ディランの曲ですね。ボブ・ディランさんの曲のカバーですね。ボブ・ディランがあのアコースティックで、ヘイ、ミスター・タンブリン・マンみたいな、あのちょっと味のある感じだったけど、こう爽やかにね。リメイクしたこれいいですよね。なるほど。朝聞きたいですね。あ、いいですね。日曜日の朝ね。日曜日の朝ね。12弦爽やかです。爽やかそうなんです。12弦ギターの特徴として爽やかさが出るんですね。あの6弦のギターのすぐ隣にもう1本副弦としてついてるんで、弾いた瞬間にタイミングがどうしてもちょっと遅れるんですよ。ほうほうほう。同じ場所にないですからね。2本ギター鳴らすのと12弦ギターで鳴らすのの違いはそこにありますよ。やっぱり一瞬遅れるんですね。あとね、リッケの12弦はね、ちなみに、ね、一般的な12弦とこの弦がついてるの逆なの。あの太いの細いの太いの細いのっていうのが、リッケだと太いのが 6, あの6弦が、ね、低音弦が来てるからね。すごい難しい話ですね。すごいですね、詳しいですね。あとね、でもね、あのピックをね、なんかね、厚めに、なんか消しゴムかなんか挟んで2枚ピック持って弾くと、もしかしたら12弦みたいな音出るかもって、俺はずっと頭の中で考えてる。考えている。セルフ中。ピックを2枚持って厚めのね、消しゴムかなんか挟んで、ちょっとやってみよう。やってみましょう。新しいですね。うん、新しい。多分それ出る、12弦の音出そう。出るよね。出るそうですね。同じことですからね。次行ってみましょう。次行きましょうね。はい、次は何かな。なるほど、ね、次はこれは何でしょうね。ああ、いたいたいた。来た。こちら、サイモン&ガファンクルの、冬の散歩道ですか。うん、はい、読めなかったですか。今ちょっと、うん、俺も読めなかった。発音に自信がなかったんで、放題でいきましたけど。あ、Hazy Shade of Winter。あ、ね、あ、いいですね。これサイモンあのガーファングだったんですか。サイモンさんですよ。ポールサイモン。ギルドの12弦ですね。クラブトップ。いいですね。この曲は結構ドラマの主題歌にとかになってね。すげえ有名になりました。人間失格ですね。そうですね。はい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 、あれは赤い秀和。赤い秀和さん出てました、ね。あの近畿キッズ。あ、そうそうそう。いじめのね、題材されたドラマです、ね。あの斉藤洋介がすげえいじめるんですよ、近畿キッズを。と思ってたじゃん。近畿キッズ。で、赤い秀和が怒っちゃって、誠に謝ってくださいって。ですから、うん、あでもこれはアコースティックのアコギのリフのかっこよさですよね。ギルドのね、これやっぱ12弦じゃないとこの透明感との攻撃性が両立してる感じっていうのは出ないですね、はいはい、じゃあもう一個アコギの12弦があるんで言ってみましょう。じゃあ次行ってみましょうか、はい、なるほど。表情があるわけですね、その12弦みたいな、うん、そうなんですよね。やっぱりこのなんでしょうね、ちょっとあ始まったとしますね。出ますね。次がこれは何ですか。これはホリーズのバスストップです。ちょっとあ音上がってきましたね。起きました。ホリーズのバスストップということで、うん、これはイギリスのですね、あのリバープールサウンド、ほうほうほう、限りなくビートルズ的なコーラスとか、うん、で我々も結構影響を受けて、あの夜明けのペイズラブって結構、はい、あれはこの曲からほとんど拝借しましたね。サビはなるほど、まあ、これが元ネタみたいな、はい、ところですか。いや素晴らしいですよ。まだほらあのシャープシャラララもちゃん来てますから。おあここがペイズラブ。本当だ、すごいですね。これは人率知ってる人は反応しますね。この上がり方は一緒ですね。はい、ここからここからね。ここなぜで恋をしよう僕らこれカラオケでこっち歌詞変えればこれ歌いますね。ぜひチャレンジしていただきたいと思います、はいはい、これホリーズ。じゃあ次行きましょうか、はい、次は何でしょうかね。でもあんなにそっくりだったんですね。そっくりだったのはなんか拝借具合がね、はい、まあそれにまあコーラスを足してるわけですね、うん、これね、はい、あ、来ました。お、来ました。こちらワイルドワンズの青空のある限りですね。これは先月行っちゃってもよかったぐらいのファジーな。そうですね、うんうん、今ファジーかかってるギターでしたね、はい、そう、あのイントロがすごいファズかかってた、うんうんうん、これはあの日本の12弦ギターのギターだったらあの加瀬邦子さんですね、うん、ワイルドワンズ。さっきメールでもこの名前が出てきましたね、うん、はい、そう、ヤマハの12弦ギター使ってる。これはすごい、あの今、はい、思い出の渚とか完全に12弦サードだけど、あれちょっと有名すぎて面白くないからこっちに行く。なるほどこだわりの、うん、こだわりね、選曲の。はい、そう、銀座にあのお店あってワイルドワンズ僕見に行ったことあるんですよ。あ、そうなんですか。ケネディハウスってとこ、銀座にあるんですね。そう、もう加瀬さんちょっとお亡くなりになられちゃったけど、でワイルドワンズ今もやっててね、はい、あ、そうなんですね。まだ活動を活発にされてるところ、ね、はい、日本の12弦 GS って言ったらやっぱもうワイルドワンズ。うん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 、今テレレレレレレと、あ、そうそうそう、それそれそれが12弦にファズを、 あれはそう、イントロがね、今のはあれちょっとかかってたかも。
そうでワイルドワンズあの僕らと一緒でみんなボーカル取るようなバンドだから、いいですね、素晴らしい。僕らと一緒でっていうのはなんかね恐れ多いですけどね、それ影響を受けてね、影響受けてそうですみんなボーカルワイルドワンズかっこいいですよ。ありがとうございます。じゃあ次行きましょうか。はい、次は、はい、すごいたっぷり流します。たっぷり流しますよ。12弦こんなにいっぱいあるんですね。そうなんです、結構使われてるんですよね。これでもかなり絞ったからね、あ、これはこれは有名なやつですよ。有名な曲ですよ、これ。これはユニコーン素晴らしい日々ですね、僕も大好きですね、ユニコーンは相当精神を捧げましたね。ライブ見たら、はい、なんか12弦、ダブル12弦だったよ、ダブルで弾いてますね、そう、阿部さんと、阿部さん、お、はい、阿部さん、僕弾けないんですけど、ギター全然ね阿部さん違いの阿部さん、なんで、突然なんか凍りましたけど不安になる、不安になる、なんだ、なんだ、そう、敵じゃない、敵じゃないですね、失礼いたしました。この曲はユニコーンの、一回活動休止する前の最後のシングルということで、あ、ちなみに名古屋でさ、ライブ終わった後さ、ありました、あの、飲んでたらさ、ユニコーン同席だったらしいですね、私がまだ小池に入る前ですよね。影山サインもらいに行ってたもん。あー、サイン欲しかった。物理やってたらね、50人ぐらい来たんです。スタッフさん50は言い過ぎだけど30ぐらい、めちゃめちゃ来て、そう、そしたら何事かと思ったら、なんか阿部さんが民王とか言ってて、すぐ気がつきました。大立ちになっちゃって、したらもう、ね、一人かなと思ったら、もう皆さんゾロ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 来てね。ツアーかなんか、ツアーと、そう、名古屋のホールで、ホールでライブ終わった後だったみたいでね、びっくり、びっくりしましたね。コキマロ、コキマロ、コキマロしたかったな。私の中では12弦ギターって言ったら、この真っ先にこの素晴らしい日々がね、あ、これが出てきますね。鍵盤っかですね、田村さん。鍵盤っかですね。はい、じゃあ次行きましょう。次行きましょうか。はい、いいですね、いいですね。やっぱ覚えてるもんですね、聞いたら確かわかるかも。こっから結構和物がね、あ、これ、そう、お、こちらは毛皮のマリーズの隣にいてねですね。そう、これすごいですね。完全に、なんか一番12弦っぽいかも、今までの中で。そうですね、12弦っぽさが前面に出てる感じですね。これ毛皮のマリーズの最後のアルバム、そう、ジエンド、そうなんですね。これがね、アビーロードスタジオでレコーディングしたってやつだから。へぇー、本当のアビーロード、本当のアビーロード、本当のアビーロード、なんか六本木とかにあるようなじゃない、じゃなくて本当のアビーロード、本当のアビーロード、そうなんですね。それ映像にも残っててね、これやっぱザ12弦みたいな、ザ12弦ですね。すごいですね。ああ、これ結構いい曲ですね。これはいいですよ。最後のアルバム、GM。最後のアルバムですね。私最後のアルバム買ったけど聴いてないっていうね。そう。お家帰って聞きましょうね。聴きたくなりますね。発売日にタイトル変わって GM って解散ってなったから。そうなんですか。へえ。そう、このティンパンアレイっていうこの1個前のアルバムが僕すごい好きで、それを聴いてからジエンド聴いて、ちょっと聴こうと思ったら、ちょっと、あ、違うなと思ってあんま聴けなかったです、うん。違くないです。それ全然いけますね。素晴らしいですよ。こんないい曲入ってたの、はい、素晴らしいです、ね。じゃあ、最後もう一曲残ってますね。はい。行きましょうか。はい。ケガのマリーズね。グルーミーぐらいまでしか僕は聴いてない。あ、そう。それは僕らのあの、ファーストを撮ってくれたデュー・マキノの。あ、デュー・マキノさん。マキノさんの作品です。グルーミー。あ、これ来ました。これはザ・ボヘミアンズのポーラですね、はい、これはもう去年の冬ぐらいリリースされたやつかな。これも完全に、ああ、すごい音が今っぽいですね。今っぽいですね急に近くなりましたね、はい、確かにね。そう、これはあの12弦と、はい、そのエレキのリッケンバッカー12弦とあのエレキのその右手も撮ってアコースティックっぽく撮ってるっていう。弾いてるその近くに、うん、弦がピックが当たるところも撮ってる。そう。で、なんでこれを選んだかっていうと、このめちゃめちゃこのいいリッケンバッカーの音は、はいはい、これ私のリッケンバッカーなんです。結局自分の話、自分の話してる、ね。ああ、これ貸したんです。貸したんです、ね。貸したんです。ボヘミアンズビート量に貸して素晴らしいサウンドで、だから嬉しい半分。ちょっとなんか複雑っていうか、綺麗に撮れてるね。そうそう、なんか彼女がなんかアメリカにキャンプ行ってなんかすげえ楽しそうな写真を送られてきたみたいななるほどね、うん、あ、例えます、例えば自分の彼女がね、嬉しいんだけどちょっとなんかいい音で鳴ってて悔しいっていうかねなるほど、なるほど、いや、でも確かにいい音ですね、うん、そう、これなんかデリシャスってアルバムに入ってるのかな、ポーラ、ポーラ、これが最新アルバムなんですか。最新アルバム。そうなんです。そう、これもらって。素晴らしい。12弦ギターっていうのは、まあ、結構じゃあ日本の人でも使ってる方多いんですね。多い多い。割と。だいぶなすごいですねこれ。聞いたらわかるかもしれないから。そう。でもライブとかじゃあんま見ないね。こういうのも多分、例えばボヘミアンズとかも、6弦とかで多分やるだろうからね。ライブとか。あと、ダブルネックの12弦もよくあるね。
ありますね、2ページ。レッツ・ゼッペリンとかね。天国の階段でやってるやつ。SG のそうそうそう、あれも6弦と12弦ついてて、ライブで1曲のうちで使い分けるからダブルネックって。あそう、あのアルフィーの高見沢さんなんかなんか6本ぐらい。そうですね、千住観音。そうそうそう、見たことあります、はい、すごいですね、すごいですね、はい、はい、じゃあ12弦ギター特集でした。ありがとうございました。ありがとうございました。すごい聞き応えがありましたね今日は、そうですね、はい、もっといっぱい聞いていきたい感じなんですけれども、ちょっとお時間が迫ってまいりましたね。びっくりこきまろ、びっくりこきまろでございますね、まあ、でもまだだいぶあるけどね。あ、まだあります、あと5分ぐらいだよ、まだありますか、うん、じゃあお知らせも行ってみますね。そうですね、行ってきましょう。今度、4月15日新宿レッドコース、これ一番大事なライブ、ワンマンライブが今年のジェニーズあります。イエーイ、イエーイ、ぜひね、ちょっと新しい新譜の前にガツンと、そうですね、楽しいライブをお届けしたいと思いますので、はい、うん、はい、ぜひ皆さん遊びに来てください。あと明日、明後日ですね、はい、はい、そうですね、明後日も同じく新宿レッドクロス3月11日、はい、こちらライブもやってますんで、はい、ぜひワンマンまで待ちきれないっていう人は一回見に来てください。はい、よろしくお願いします。はい、はい、でそしてこの今日の感想や、まあその今日の感想じゃないですね、違うところ読みましたね、ああ、この番組では皆さんからのメールやリクエストを引き続きお待ちしております、はい、引き続きっていうか、はい、一応ワンクールっていうことになってて、あ、そっか、これはじゃあ延長があるかどうかはちょっと今ディレクターに、ディレクターさんに確認しよう、はい、筋肉ルーレット、筋肉ルーレット、今やってますね、ディレクターの筋肉ルーレット、どっちなんだ、どっちなんだ、バーン、あ、まだやりました、やったー、延長入りました、延長入りました、大騒ぎです、大騒ぎですね、延長入りました、いや結構ドキドキしたよ今、ディレクターの筋肉ルーレット、ありがとうございます。はい。まあ、じゃあこれ言っていいんですね。言えますね。ありがとうございます。はい、すいません。じゃあ皆さんからメールやリクエストをお待ちしております。はい、それについては、恋をしようジェニーズウェブページの方で投稿方法載ってますので、はい、ぜひ、たくさん、投稿してください。よろしくお願いします。ありがとうございます。いやよかった。感動的な延長ですね。だから、次はまた第2ですか？第2、第2。4月13日。金曜日ですね。はい、やっぱね、この夜の世界でも夜のお店でも延長からが勝負ですから。うまいな、うまいですね。そうですよ、そうですね、そうでしょ、いや、そう、コウタロウそうでしょ、いや、許せ、コウタロウとか言わないでしょ、しかしコウタロウ、やっぱ延長からがやっぱ楽しいんです、楽しいですね、そこからで、どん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 、いつか終わるけど、それ言わないでよ、いつか朝来る、よかった、とりあえず6月まではじゃあ、そういうことか、そうですね、よかったよ、頑張りましょう、頑張りましょう、ぜひまた盛り上げていきたいと思います。また今回みたいにね、テーマ決めてまたね、こういろいろ話があったりします。これのね、あの全然メール募集しましょうって全然来てなかったから、どうなってんだっていう怒るんじゃないよ、まあ、なんか出しましょう、そうですね、これが聞きたいっていうのを、そうですね、そうですね、はい、募集中ですんでよろしくお願いいたします。シャララジも、ね、結構シャープシャララジも来てますよ。確かにこれが12円ですって解説されると分かりやすいな、すごくキラキラする、あ、嬉しいですね。アビーロードスタジオってロンドン行ったら絶対行くとこって、この人はスタジオに行ってんですかね。あ、そうなんですか。そうですね、横断歩道でしょうね、これね、スタジオ入ったら捕まっちゃうからね。まあ、そうです、入れない、京王多摩センターに同じ名前のスタジオがありますか。アビロード行きましょう、そこでレコーディングしようよ、次今度やってみましょう、次レコーディングそこだよ。そうそう、どこ、京王、京王多摩センター、あ、いいですよ、京王線、これ京王線やっぱ押してる人間としては京王グループ、京王グループ応援していきましょう。こんなに食いつくとは思わなかった。それでは、それではお時間ですんで、大丈夫ですか、もう言い残したことないですか。大丈夫ですかね。次回は4月13日、もう一回行きましょう。4月13日ありますんで、はい、ぜひ、はい、メールどしどしお待ちしております。ちなみに3月9日は桜井の日でしたね。桜井の日、あ、そうですか。そうですね。サンキュー、サンキュー、サンキュー桜井。明日佐藤さんの日ですから。あ、佐藤さん、そういうことですね。じゃあ、おめでとうございます。コナーです。それでは、お相手は恋しようジェニーでした。最後聴いていただくのは恋をしようジェニーズでミスタータンブリンマンブルース。どうぞ。
お台場レインボーステーション楽しんでいただいてますでしょうか。さてここからは番組がおすすめする映画音楽などをご紹介するエンターテインメント情報のコーナーです。はい、今回は私佐藤梨沙が明日3月10日公開の映画恋するシェフの最強レシピと北の桜森の2作品をご紹介します。ということで2人の最強レシピって何かありますか。うん、私はだし巻き卵かなって思ってます。何かありますか。私はオムライスです。どっちも卵料理ということで恋するシェフの最強レシピからご紹介します。ビジネスにも食事にもパーフェクトを求める高慢な実業家ルージン。彼は上海で名門ホテルの買収に成功しましたが、世界の味を知り尽くした絶対味覚の彼にとってこのホテルの有名料理長の料理は感動できませんでした。しかし唯一自由な発想で斬新なレシピを編み出す見習いシェフのションナンだけがジンの舌を満足させます。互いに顔を合わせることなくジンがテーマを決め料理をオーダーするとションナンもプライドをかけ次々と料理を出していきます。そしてその対決がヒートアップするにつれ彼女に会ってみたいと思うジン。しかし食を通して心を通わせ始めた2人の前にションナンを超える才能を持った美人シェフが現れてしまいます。監督は今回が初メガホンになるデレク・ホイ。主人公ルー・ジンを演じるのはレッドクリフ、捜査官 X など数多くの作品で活躍する金城武。ヒロインションナン役には中国13億人の妹と呼ばれる若手ナンバーワン女優チョン・ドン・ユイ、そして台湾トップ女優リン・チーリンがキーパーソンとして登場します。極上のロマンティックコメディ映画恋するシェフの最強レシピは明日3月10日より新宿武蔵野館ほか順次公開です。はい、続いて北の桜森をご紹介します。1945年5月、南カラフトに夫と息子たちと暮らす江連哲。その江連家の庭には彼女が大切に育てた桜が花咲いていました。しかし8月、本土が終戦に向かう中カラフトにはソ連軍が迫り、カラフトに残る夫との再会を約束し哲は2人の息子を連れ網走へ逃げます。時は流れ1971年、アメリカに渡り成功した次男の修二郎は15年ぶりに帰国し年老いた母哲に再会します。しかし母の様子を見た修二郎は共に暮らし母に寄り添いたいと願い2人で北海道の各地を巡り共に過ごした記憶を拾い集める旅を始めます。戦後の苦難を共にした人々との再会、寒さと貧しさに耐え生き抜いた親子の記憶、そして満開の桜の下で明かされる衝撃の結末とは。メガホンを取ったのは送り人で世界を沸かせた滝田洋次郎監督。母江連哲を演じるのは本作が120本目の映画出演作となる吉永小百合さん。息子江連修二郎に坂井雅人さん、修二郎の妻役に篠原涼子さん、他にも佐藤浩市さん、阿部寛さんなどが共演しています。北の三部作最終章映画北の桜森は明日3月10日より全国ロードショーです。以上エンターテインメントのコーナーでした。はい、梨沙ちゃんありがとうございました。本日3月9日ということで、もうさっきバレンタインだったんじゃないかっていうくらい次が経つの早いんですけどそろそろホワイトデーということで、ホワイトデーにまつわるエピソードとか2人はあるかな。ありますか。なんか、私は女子高だったので、バレンタインの盛り上がりがすごくって、みんなもうそこら中で友チョコも交換してたんですよ、その分ホワイトデーはあまり盛り上がりがなかった。普通の平日って感じだったんだ。梨沙ちゃんは。いやー、バレンタインで、まあ、この間お話ししたんですけどあのあげないとやっぱホワイトデーもらえるはずがない、そうね、お返しはあげないとあげないともらえない、そりゃそうですよねなのでもらえないですね。そうかそうか、はい。まあ、私もホワイトデー、まあ、バレンタインもあの友達同士で渡し合っていたので、ホワイトデーはバレンタインの時に作り忘れてしまった人が、なるほど、ちょっとこの間作り忘れちゃったからあげるよって言ってくれるくらいだったから大したことはなかったかなって感じで、3月9日ということでなんかピンときました。
よね。緊張。3月9日といえば卒業シーズンということで、はい、卒業式の時に歌った歌とか、なんか卒業式と言ったら思い浮かぶ曲とかってなんかある？翼をください。私のもう定番ですよね、うん、あと何でしたっけ、さっき旅立ちの日に、あ、そうだ、学生の卒業式といえば旅立ちの日にということで、それも定番ですよ ね、うん、いい曲。皆さん学生の方はそろそろね卒業式シーズンということで、うん、この曲を歌うことがあるかもしれないですけど、うん、あの卒業式をもう3回体感した身としてはすごいグッとくる、グッとくる涙が出てしまう、本当に卒業に適した曲だから、ぜひ皆さんもこの曲を聴いて、まず昔を思い出してみてはいかがでしょうか。ということで今週のお相手は、はい、第17期シーサイドイメージガールの佐藤梨沙と、同じく矢蓋咲希と、メインパーソナリティは久保結衣でした。それでは良い週末を。はい、お台場 TV をご覧の皆さんにはあと少しだけお付き合いをお願いします。ではさきちゃん、はい、今日の感想はどうですか。初めてのラジオですごい緊張してたんですけど、なんか後ろの方でねお二人と喋ったりできたからリラックスして臨めました。できた、よかったです。楽しかったかな、うん、楽しかった結構ワイワイできたね今日はね。楽しかったです、はい、一応同い年、みんな同い年って珍しいコンビだったんで、奇跡のトリオ珍しいトリオだったので、うん、話が盛り上がれたかなと思います、うん、でまたねこの3人でなかなかねやる機会はないと思うんですけど、うん、その時はまたテンション上げ上げな感じでね、やっていきたいなと思いますではまた良い週末をで締めたいと思います、はい、それでは良い週末を。